では富澤選手、今週末ジェフ戦への意気込みをお願いします。昇格は、なくなってしまいましたけど、OB の人と、著名人の、スペシャルマッチもあり、すごく盛り上がる一戦になると思ってます。それから昨年、2敗している相手なんで、何としてもジェフには勝ちたいなと思ってます。この試合は、ビクトリアデーサンキューベルディマッチということで、サポーターの皆さんにクラブから、ありがとうの気持ちを伝えるという位置づけもあるんですけども、いつもサポーターの方に、思っている感謝の気持ちなどあれば、教えてください。そうですね、僕が一番思うのは、何よりもピッチで僕自身が力を出せるのは、それからいつも以上の思いだったり、本当に同じことになりますけど、力を出せるのは皆さんがいつも支えてくれたり、皆さんの思いが僕を通してピッチで僕自身が表現できているのかなと思ってます。そういう部分が本当にいつも本当励みだったり、支えになったり、そういう部分になってます。ジェフとの試合は、たくさんのサポーターの方に、来ていただくべく、スタッフもみんな、準備をしてますけれども、富澤選手からもサポーターの皆さんに、メッセージお願いします。とにかくすごい一戦になると思ってますし、僕たちの、それからクラブ全てのみんなの感謝の思いを一つ詰めた一戦にしていきたいなと思ってますので、ぜひとも皆さんに足を運んでいただき、皆さんと一つになって、素晴らしい一日にしたいと思ってます。どうか、スタジアムまで足を運んでください。そして僕たちと一緒に戦ってください。よろしくお願いします。ありがとうございます。